おはこんばんちは、白石みのるです。さらわれたルリアを助けるためアビア教団を追いかけるジータたち。敵将ガランタの猛攻を退けるも、ルリアは未ださらわれたままなのです。ふぶいてきそうだな。だがこのまま追跡するぞ。私たちが追う赤い船は粉雪に身を隠すようにしながら目的地へと向かっていた。ロンターニュ島、連なる白銀の山々はその凍りついた世界で訪れる者に試練を与える。島に近づくほど空は白に染まり、打ちつける吹雪がグランサイファーの傷をえぐっていく。グランサイファー今回もずっとボロボロだな。それは私たちの来訪を拒んでいるかのようだった。第5章、銀世界に潜む影。お、ネバーエンディングストーリーみたいな感じに。この嵐の中じゃ船が持たねえ。あの断崖につける。ちっとばかし揺れるぞ。ゴーゴー、ケラカブー。このシーンなんか見たことある。これムービーであったよ、ムービー中か。ふい、ここんところこんなんばっかだな。なんだかついてないわね。ローランさん、ちょっといいかしら。吹雪が起こる前、遠くの空に光が見えたわ。テンペールの時と同じようなね。あれはやっぱり。はい、おそらく間違いありません。教団が向かった祭壇はそのあたりでしょう。そうなるとまた青少女が暴走させられてしまうのかしらね。だとしてもルリアが待っている。二の足を踏んでいる時間はない。ちょっと待ってくれ、グランサイファーがもう限界だ。また修理しねえと厳しいぜこりゃ。それにこの吹雪、今は収まるのを待つしかなさそうだ。歩いていく。歩いていこう。こんな天気の山岡、さすがに危険すぎないか。いえ、意外と悪くない選択かもしれません。この先に進んでいくと古い聖堂がありますよ。そこで仲間と打ち合う予定なんですよ。そういうことは早く言え。彼女に案内してもらえばこの天候でも祭壇へ向かうことが可能になるかと。そんじゃ頼るしかなさそうだ。急ごうぜ。道中きっと魔物も出ると思いますが、テンペールを救った君たちなら問題ないでしょう。しかしグランサイファーを置いていくわけには。それなら僕にお任せください。吹雪が晴れたらすぐに出せるようここに残って整備しておきますよ。ローラ、いや、しかしだな、こう見えて僕便利屋ですから。船の修理は得意なんです。今信用できないとか。ぜひお願いします。ま、団長がそう言うなら。ジャカムったら強がっちゃって。
未だにグランサイファー離れできないんだから。バカ言うな。そういうんじゃねえよ。ローラン、グランサイファーのこと頼めるか。ノアが大喜びだね。もちろんです。ラガム君の大切な相棒をきっと元気にしてみせます。それじゃあローランは凍えちゃわないうちに先へ進みましょう。ローランの正体も早くルリアを助けなきゃ。進めばわかるんだろうけど、結構先だろうな今の俺のこの段階だと。苛烈な進軍も慣れっこであります。日々の鍛錬の成果をお見せしましょう。雪山の氷を仕入れる氷業。いただきました。バッチリ開くしました。パッチが氷で塞がってんな。壊して進めるよ。シュレイ、どんどん行け。僕の方にもでっけえ氷があるぜ。だって覚悟するだけでは崩れるぞ。あ、そういうダメージ判定あんの。怖っ。で、ガード。ガードこれ。ガード。おそらくそれが目的地の聖堂です。くれぐれも慎重に。なんだ？はあ、見たことある。この氷。見たことある、この人。ずいぶん賑やかになった。知ってる。囲まれねえように注意しろよ。またでっけえ氷があるぞ。ふっかり壊して潰されんなよ。オラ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 
エリア。皆さん頑張ってください。セーブ完了です。完了だ。くれぐれもお気をつけてシャロさんはどうやって来たんだここに。ずっと疑問だが、なんかあるんじゃないか。ごきげんよう。あなた方に支援はございませんが、リリス様に弓引くことはお勧めしませんわ。ごめん遊ばせ。あ、マービン軍団だと。お嬢、殺すなって命令だったんじゃ。あのガランザ将軍と渡り合える相手、多少の足止めにしかならないでしょう。引き続き彼らを監視なさい。はっ。さて、この山にとってあなた方は望まぬお客様。大自然の眼差しにお気づきになることはできまして。いやー、早見君はこういうドエスの役も似合うね。おい、無事か。ったく、もう落とされんのは勘弁願いたいぜ。みんな待ってちょうだい。何かいる。イビルアイだっけ。あ、見たことあるこれ。なナザルボンズ。ここは聖騎士の威厳を示さねば。ロナ、聞こえるか。教団の連中に襲われちまってな。今は崖下で魔物と戦ってる。おりゃ、店長。
途切れちまった。もしかすると地下まで通信が届かねえのか。そんじゃ早いとここいつを片付けて上に戻る道を探さないとな。ここは自分が守るであります。でっけえ氷の塊を作り出しやがった。こいつは大技が来るぞ。なんだ、まだ撃ってる、まだ撃ってる。今好き放題暴れやがって、目に物見せてやろう。よっしゃ、いいよ、いい感じ。ほい、あれ当たらん。頼む、仕掛けるわよ。任せてくれ。私が行くよ。さすがだ、一気に決めるわよ。了解であります。覚悟する。うらっ。確かにあの古戦場でノーマルでよく出てくる人ね、あれ。目に物見せてやったぜ。そんじゃま先に進ませてもらおうか。目だけにな。まだまだ余裕あるみたいね。ねえ、教団の人たちってなんでルリアを連れてったのかな。ああ、教団を束ねるリリスの目的。違う、俺やってない、やってないって。間違えたんだって。少なくとも彼女あ、バット押したからか。ルリアちゃんの持つ力に気づいているようだ。強っ強っ、こいつなら強っ。無理やり連れ去っていい道理などない。必ず助けます。とにかく今はまず上へ向く道を探す。めちゃくちゃ強い。相手にならない。ダメ。にしてもこの刺すような寒さ。ノースバストの漁を思い出しま。ああ、カニ漁に行ったんだっけか。どうだったんだ、お味の方は。忘れらんねえ味だったぜ。あれ、カニってあのあれの時だっけ。ちょっと寄り道していかんか。株かなんかで騙されたやつだっけ。株じゃない、カードか。その辺の小ネタマン。お、また宝箱か。やってやろうじゃねえか。いざ。そっちじゃなかった。そっちこうだ。はあ、タイムロス、タイムロス。はあ、タイムロス。あ、タイムロス。あー、次こそは必ず。腹立つ。あれ、あれ、あー、もうなあれ、しまった。あれ、なんで触れないんだ。これはここからこう、こう飛んで飛ぶってこと。次こそだよ。なんか光ってる石が出てきたぞ。全部集めてみようぜ。いけた。お宝を見つけたぜ。よっしゃ、開けるでありますよ。どうだこの野郎。ここを登れば地上に出られそうだぜ。どれどれ。はいでござる。せ
聖堂が見えた。急ごうぜ。分かっている。よし、ようやく来たか。誰もいないな。なんだこのでっけえ扉は。来た聖堂。でもなんか出てきそうな気しない？待て、何の音だ。こいつら追ってきたのか。外の吹雪が強くなったから、はい、どうやら迎え撃つしかないみたいね。チャンスで押して参る。なんと素晴らしい連携。ああ、いつでも力を出そう。見直した。いや、私に続け。助かった。ここは自分を満たしまして。ここだ。追撃させるであります。え、こんなんの。何匹いるんだよ。倒しても倒してもキリがねえ。どうなっても消えるであります。あ、鳴らせる。使うかどうか。増えすぎだろ。今更新が。この隙のこと。このままじゃ。ここで。誰か。今度こそ。一体何が起こったの。誰か。なんだ。お仲間。待っておったぞ、旅の気空団よ。我はイストリアス、マロース表層院の長である。ぶしつけで申し訳ないが、ローランド殿の仲間というのは貴殿のことだろうか。いかにも。この山にアビア教団が来なかったか。赤い船なんだが、祭壇のあるこの先へと降りていった。キャツラが踏み入ったせいで星神様が覚醒してしまったようだ。ここでも星神様。この先に聖少女がいるのは間違いないみたいね。空に荒れ狂う吹雪は星神様の怒りによるもの。我はそれを鎮めに参った。ねえ、私たち教団の人たちを追ってるの。坂木原さん、いい声だな。やっぱり一緒についてってもいい。この先に続く道は聖域、道中の扉は我の術でしか開かぬ。だがよそ者であるウヌラを乱れに立ち入らせるわけには。ルリアは私たちの大切な友達なの。一緒に行かせて、お願い。うん、どうか力断っても行くけどなっつって。ほう、我に力を貸せと。ことの葉は力になるというが、口から吐ける度胸はあるようだ。なるほど。何を見たんだ。マナコに耐えぬ炎の意志を宿し、容易にならざる宿命を背負っておる。愛、分かった。好きにするがよい。やった、やった。聖域ではあるが、毛量どもがはびこる道でもある。ウヌラにも働いてもらうぞ。望むところだ。イストリアスさん、背中開いてる。あ、背中開いてる。の座に入れまし星神よ。どんなに寒くても、どんなに寒くてもハービーは背中やっぱ開けるんだな。導きたまえ。何、とんでもない魔力。私も氷の魔法には覚えはあるが、これは尋常ではないな。違った、まだ道を全て開いた。術はなった。参ろうぞ。お月の人。この先にあるはトルダーム宮。
星神様の噂ところだ。長いよいよって感じだな。気合い入れていこうぜ。そう、なんかあの上とか行けそうに見える。気のせいだ。ここの扉も封印されています。我に任せ。絶霊の座にいでまし星神、その気高き御心のもと、隔絶の門を開き導き止まえ。わあ、歓迎されてんな。クソさに言っても息がいいで生きれる。霊障が途切れれば人はならぬ。ゆえに我は術式に集中する。毛量どもの相手を頼めるか。承知した、イストリアス殿。守りは任せてもらおう。やったるね。ここで決める。これでどう。イストリアス殿には魔物どもの狙いはイストリアスなのか。あの強大すぎる魔力に引き寄せられているのか。しかしここはイストリアス殿を頼るほかはない。死するぞ。まもなく。そのまま援護を頼む。また？また。守っていけるであります。お見事。よっしゃ、これで先に進めるな。ウヌラは大した手だれのようだな。先の比例を詫びよう。丁寧な人。もっと頼ってくれてもいいんだからね。うん、期待させてもらおう。大切な友を救わんとする思いか。ん、独り言だ。これでもまだ聖少女2つ、あと少なくともあと4つは存在するもんね。6属性という手を考える。吹雪が止んだ。胸騒ぎがする。急ごうか。来る。